皆さん、ごきげんよう。上川かおりんです。ヤフー知恵袋を見ていたら、下記の質問がありました。今回は、こちらの質問にお答えしたいと思います。それでは、早速行ってみましょう。質問1、YouTube の動画編集についての質問です。キャーとか、よっしゃーとか、なんか男の人や女の人の声の音声みたいなのは、どこから取ってきているんでしょうか？また iPhone でも動画編集ができるアプリがあれば教えてください。お願いします。2022年5月19日ということなんですが、基本効果音と呼ばれているものですよね。これは動画編集アプリなどのアプリにも入っているので、例えばキャップカットならばオーディオ、エフェクトから選択可能です。それでは物足りないという方は効果音ラボというサイトで検索をかけるというのも一つの手です。https サウンドエフェクトラボインフォレコジョクなどのサイトも使えますね。これも検索をかけるで探してください。https レココク AP ニューシングル、さらには効果音専用のアプリなども Apple Store に色々ありますよね。さらに言えばYouTube で音声を拾うということも可能ですよね。ではそのような効果音をどうやって YouTube 編集に使うのかという問いに対しては、基本画面録画してキャップカットで抽出するという方法が一番簡単です。私の過去の動画を見てください。https m.youtube.com watch vrvw4fsk1vvc また EZ、オーディオ、カットなどのアプリで音源を編集してカメラロールに保存することも可能です。これも私の過去の動画を見てください。https m.youtube.com watch vxyqig jc&t 20秒ということで、いかようにも可能ですね。以上です。